年が変わったからそうですよね。おととしその前の年に初めての津屋歌、越前津屋歌、そして演出作で、雪舞の野郎というのを出しまして、で、ワンクッションあって、二十歳の祝い酒が決まりましたけどね。まあ、ここ近年では、越前津屋